僕が以前紹介したフィンガースケートボードとちょっとね違う感じですね、デザインとか。さあ、というわけでお疲れ様です。バナードです。いやー、時刻は夜の22時30分ですかね。今日なんですけど、朝今日起きたら、謎の宅配便が来まして、佐川急便からね、ちょっと全く覚えのない、宅配便が届きまして、で、なんだろうって思って、まあ、とりあえず送りまあ、誰から来たかをちょっと確認したら、ポップマートジャパンさんから で、あれ俺今回何も買ってないよなと思って、そしたらですね、まあ、なんとポップマートジャパンさんから、クリスマスギフトという形で、サプライズボックスをいただいちゃいました。ありがとうございます。いや、めっちゃ可愛いモリーちゃんのね、このちょっとボリューミーなボックスなんですけど、宅配のボックスにちょっとメッセージがあって、まあ、いつもありがとうございますと、まあ、ささやかですが、まあ、ちょっとお礼に、サプライズボックスをどうぞみたいな感じで、まあ、本当にプレゼントっていう感じでいただいちゃいました。ありがとうございます。で、まあ、一応ね、まあ、せっかくいただいたので Vlog で中をちょっとね紹介したいなと思うんですけども、何やらこう完全ランダムで、もう完全なランダムで商品が入ってるみたいなんで、これはまた開封しがいがありますよね。ということで、今日はこれをがっつり開けていきたいと思います。ちょっと長い動画になっちゃうかもしれないんですが、よろしくお願いします。いや、何が入ってるんですかね。じゃじゃーん。さあ、開けましたら、お、こんな感じですね、中こんな感じ。では、お、早速わからないものが出てきた。え、あ、これスカルパンダの、ちょっと、ああ、やばい。ちょっと待って、スカルパンダのグッズっぽいですね、これ。お、え、これちょっと待って、これ日本で売ってるやつかな。全く見たことのないスカルパンダのグッズで、見た感じスケボーなんですけど、僕が以前紹介したフィンガースケートボードとちょっとね違う感じですね、デザインとか。これはハイプパンダデザインのシリーズってことっすね。ちょっと開けてみましょう。なんか結構ストリート系のエッセンスを感じるけど、どうなんだろうこれ。ちょっと開けてみたいと思います。さあ、ちょっと開けるの時間かかっちゃったんですけど、ね、こういう感じの、うわ、え、ちょっと待ってこれ。これなんか素材というか、なんというか、そのなんて言うんだろう、質感がスカルパンダ印が、まあ、こういう感じで入ってるんですけど、見えますかね。とりあえず質感の高級感がやばい。ちょっと語彙力が崩壊してますけど、こっちはねこんな感じなんですよね。これあれかな、ピンバッジ的なやつですかね。服につけれるタイプですね、こういう感じで。まあ、バッグとかにつけれるこういうタイプのネジが、針がついてる感じですね。いやー、これつけてたらだいぶやんちゃですよ。これつけて、いや、でも可愛いですね。ちなみにこの辺がね、さすがポップマート、タイヤがちゃんとね回るっていう。サイズ感はね、ちょっとフィンガースケートボードよりちょっとちっちゃいぐらいの感じで、可愛い。これ全然知らなかったな。
スカルパン、スカルパンダ、ハイプパンダシリーズ、ミックスブラック指スケートボード、バッチ、バッチのラインナップですね。いやちょっとこれはチェック不足だったな。こんなかっこいいのがあったんだ。で、多分これはちょっとストリート感出すようなアイテムっすよね。こう、ハイプパンダをイメージしたストリート感の出るような。ほら、こういう、これ、これもでも、例えばこれパンツにつけるとかってなかなかチャレンジャーな気がするぞ。さあ、ちょっとまだあります。ブラインドボックスも入ってるんですけど、ちょっと先にね、ちょっとこのアングルで、こういったグッズをね、紹介したいんですけども、こちらです。スイートビーンですね。スイートビーンの iPhone11 用のスマホケースです。これめっちゃ可愛い。あ、ちょっと待って。僕のスマホには使えないかな。これ多分 iPhone 僕11 Pro なんで。でも、来月には13を買っちゃうんで、そう考えると、11持ってる人にプレゼントしようかな。それもありだな、どうしようかな。ちょっとね、これは開けずに取っとこうかな。パッケージこんな感じで、もう、がっつりスイートビーンが載ってます。これ、ちょっと子供とか喜びそうですもんね。まあ、ちょっと残念ながら僕の iPhone にはちょっと対応してない機種なので、ちょっとこれは開封せずにね、ちょっと綺麗な状態で撮っていきたいと思います。この辺に、この辺に置いとこうかな。さあ、そして、ブラインドボックス以外のグッズまだあります。これは踏み入れてはいけなかった領域、ハイプパンダのソックス、靴下です。これやばいっすよ。ラインナップこんな感じなんですけど、まあでもこれそうだから、おそらくなんですけどサイズ的に僕入んないしと思うんですよね。おそらくで、デザイン的にもさすがにこう仕事とかには履いていけないんで、まあギリギリいけるかな。今日みたいな格好してたらいいんですけど、やってみますか。ただ僕はこれに関してはもうこのカンカンのデザインがめちゃめちゃ気に入ってて、まあそのカンをコレクションするっていう意味で1個だけ買おうかなっていつも実店舗行くために迷ってたんですけど、まあ、今回はねプレゼントいただいたんで、いやめっちゃいいですねこのデザイン。開けたくないなこれ。これやっぱあれっすよね、開けるのって、え、これどっから開けるのこれ。あ、回すタイプだ。めっちゃ親切。これ缶として取っておけるってやつっすね。そして中はこんな感じになってます。きたー。いやー、これはやんちゃだ。これはかなりやんちゃなデザインです。これ多分ラッパーですね。ハイプパンダのラッパーのデザイン。あれ？え、ちょっと待って、これ履けるぞ。履ける気がしてきたな。ちょ、まさかね。すいません。ちょっと、さすがに僕の顔で、ちょっとこの靴下はまずい気がしません。これ。ちょっとこのデザインはさすがに、やばいよね。いやでも可愛いんで、ちょっとこう、なんかネタ的な感じで履きたい気がしますね。これだから女性とかね、女の子はね、もうガンガン普段使いでも履けるデザインですけど、ちょっとね、おじさんにはちょっとね、これ、なかなかなやんちゃっぷりっすね。まあ本当、合わせられる服があれば、実際に履いて使ってみたいと思います。なかなかやんちゃなデザインで。さあ、そしてね、もうこっからは、ブラインドボックスになるので、いつものアングルに戻したいと思います。で、ラインナップは、あ、ラインナップがね、まだ初めて買うやつもあります。しかも、買ったことあるシリーズも入ってるんですけど、大好きなやつです。まず買ったことあるシリーズ、こちらハイプパンダ、もう僕が一番
一番思い入れのあるシリーズ、ハイブパンダですね。そしてダクーのマイペットシリーズ。ダクーはちなみに初めて買います。買いましたね。初めて、開封します。ダックはちなみに初めて開封します。これも楽しみですね。で、これも初めて、これなんて読むんだろう、これゾウでいいのかな、ゾイ、ゾイっていいのかな、ゾイフルーツプラネットシリーズ、これも初めてですね。これもちょっと楽しみ。これ宇宙テーマにしたやつってもう基本どれも可愛いっていうね、定説があるんでちょっと宇宙テーマのキャラクターのシリーズですね。かわいい。ちょっと楽しみ。そして、実はこれも買ってそうで買ってなかったセサミストリート。おなじみのキャラクター。表紙はクッキーモンスターですけど、これも初めて開封します。ちょっと楽しみですね。で、これがですね、今度はグッズですね。パッチですね。ディムアクアリウムシリーズのバッチ。これ僕買いましたね。買って開封して、人手を一発で当てて大喜びしたっていう Vlog があります。これもいいね。というわけで、じゃあちょっと早速いつもの場所で開封しちゃいましょう。さあ、というわけで開封していきます。まず最初はですね、ちょっといろいろ迷ったんですよね。どれから開けるか迷ったんですけど、こちら初めての開封になります。セサミストリートのシリーズですね。これも誰もが知ってるキャラクターのね、セサミストリート。ラインナップはもうおなじみのキャラクターたち、そんなにこうオリジナルなデザインのものはなくて、結構原作に忠実なデザインですね。どうせだったらクッキーモンスターかエルモが欲しいよねっていうところなんですけども、とりあえず開けていきたいと思います。と、危ないカードが見えそうでしたけども、よし、よし、さあ何が出るでしょうか。じゃん、おっと、椅子のベンチのパーツが出てきたね。これは、よいしょ、クッキーモンスター。しかもめちゃめちゃ目がもう、もう最高っすね。これですよね、クッキーモンスター。もうデザインはちょっと開けていきたいと思います。やば椅子に座らせたらこんな感じです。激アツですね。めちゃめちゃこのクッキーを大量に頬張っているクッキーモンスター。ちょっとこれ、これ一番欲しかったかも、デザイン的に。いやー、めっちゃいいっすね。いやー、こんな感じで後ろから見るとこんな感じ、野球少年みたいな帽子、服装ですね。このサングラスもまためっちゃいいっすね。味がある。そしてもう 目はもうね、どこに向いてるのか分からない状態ですけども、こんな感じです。いいね。これカードめっちゃ可愛いっすよ。セサミストリート、こんな感じですね。さあ、ちょっとね、テンポよくサクサク開けていきます。お次はこちら、マイペットダクーですね。これはもうペットがテーマのダクーのシリーズでございます。いや、これは絶対もう間違いないもんね。もうだってこのイラストが物語ってるもんね。もう絶対可愛い。いやー、ダクーちょっと初めてなんで、ほんとフォルムとかもう触るのが初めてなんで楽しみっすね。さあ、どんなダクーが出るのかな。お、可愛い。もうこれ、あのダクーっていうか何の動物って感じで、もう犬、これワンちゃんですよね、これ多分。ちょっとカード見てみましょう。こちらワンちゃん、アラスカドッグ、アラスカンドッグということで、こちらですね。要するにアラスカに生息するワンちゃんということでしょうか。なんかちょっとあったかそうな格好尻尾がもうあれですけど、いや、かわいい。
これはやばいっすね。ちょっと、ちなみに付属のパーツはこんな感じです。雪だるまを引いてるような感じですね。あ、いいね。アラスカドッグのダクでございました。ゾエズなんて読むのこれ、ゾエフルーツプラネットシリーズ、果物と宇宙をテーマにした感じですかね。開けていきたいと思います。ラインナップ的にはこんな感じで、まあ、本当どれもこう宇宙をテーマにしたような感じのデザインですね。マンゴーとかめっちゃ可愛いですね。キウイとかね、まあ、キウイとマンゴーのこの本当宇宙服、ザ宇宙服感がめっちゃいい感じです。さあちょっと楽しみですね。開けていきたいと思います。よし、さあ何が来るかな。果物の種類別って感じですよね。よいしょ。お、これは何でしょうか。さあちょっと見てみましょう。この子は何パイナップルビーナスですね。パイナップルビーナス、ちょっと開けてみたいと思います。じゃーん、こんな感じになりました。なんかねすごい、結構ね全長のボリュームはあります。この台がねこう盛り上がってるような感じの台なんで、結構ボリュームがありますね。フルーツプラネットパイナップルビーナスですね。上にちょこんとね、ここにパイナップルが乗ってるようなデザインです。かわいいですね。なんか顔も本当にキラキラね、したような感じのお顔でございます。初めてこのキャラクターをこうすごいこんなじっくり見たような気がしますね。後ろ姿は星を背負ってます。この星もしっかりデザインされてるような感じですね。うん、いいね。いやー、こんなシリーズあったんだ。ちょっとこれはノーマークだったな。これこそでもフルーツとかってなってくると、もういろんな種類を揃えたくなってくるような沼を感じるシリーズですね。さあそしてこちらはみんな大好きハイプパンダのシリーズです。もうこれはもう超定番のポップマートアイテム、ハイプパンダですね。僕も思い入れが一番ある、最初に買ったハイプパンダで、今まで買ってきたハイプパンダは、これまでのねポップマートブログにアップしてるんで、ぜひ見ていただきたいんですけども、もうさすがに被るんじゃないかな。僕が持ってるのは、ミルクティーガール、ヴィンテージボーイ、ラッパー、ダンサーですね。なので、あと、あ、この子もエレガントガールも当たったんで、あと出てないのはもうこの辺ですよね。ヒップホップシンガーとか、あとこのスケーターボーイとか、あと正面の子ですね、ファッションアイコンとかもまだ当たってないです。半分ぐらいなので持ってるんですね。半分、2分の1です。2分の1の確率で被らないという感じなんでいきたいと思います。いやー、とりあえずね、被らなければよし。もうこの子たちはね、どれも全部可愛いんで、いきます。さあ、被らないでおくれよ。あ、いいねいいね。まあこの子はね、正直ね2つあってもいいかなって思ってたんだよね。とりあえずじっくり見ていこうか。まあ一度すでにね、じっくりこの Vlog では開封したことがある子なので、そちらの Vlog を、見ていただけると嬉しいな。まあ、それにしてもね、やっぱハイプパンダはね、かぶっちゃってもなんか喜んじゃうっていうね。いいよね。あ、ちょっとね、メガネがちょっとずれちゃってるのでね、直しておきましょう。
ハイポパンダエレガントガールですね。で多分結構ね人気の高いデザインで、これ結構好きな人は多いみたいですね。まあちょっとぜひね、ポップマートブログ遡って見ていただきたいです。これ紹介してるんで、はい、ありがとうございます。さあサクサクと来ましたが、残すところ最後でございます。この子ね、ディムのアクアリウムピンバッチ、最後に開けたいと思います。でね、この子に関してはもう開けたらすぐに中わかるんで、もうこのままいっちゃいます。このままこっち向きかな。前回は人手が当たりました。今回はじゃん、おお来た。今回はですね、オクトパス、タコですね、タコさんが当たりました。これもめっちゃ可愛いんですよ。これ見てください、この世界観めっちゃ可愛いでしょ。ディムアクアリウムシリーズバッチ、今回はタコさんが出てくれましたね。いやー、めちゃめちゃ可愛い。これもなんかカバンとかにね、ワンポイントでさりげなくつけれるようなサイズ感なのがいいですね。ありがとうございます。さあ、というわけで今回はポップマートさんからのサプライズギフトをいただいちゃいました。ちなみに冒頭で紹介したソックスなんですけど、こちらゴシックミックスというデザインだそうです。ちょっとラッパーかなと思ったらちょっと違いましたね。まあ、これもねちょっと大事なコレクションとして保管させていただきたいと思います。いつか廃棄にどっかに履いていきたい気がしますけどね。はい、というわけで今回もポップマート Vlog ちょっと長いと思うんですけども、最後までご視聴いただきありがとうございました。またぜひ遊びに来てください。ポップマートジャパンさんもありがとうございます。また動画見ていただけると嬉しいです。というわけでバーナードでした。ご視聴ありがとうございました。さようなら。